いやどうも、東海王のデータと、リョウと、ウジミスと、ウジミガネだ。私は、今まで、東海王が始まって以来、いろいろな髪型をしてきました。すべては、いい動画作るため、そして、皆様に覚えてもらうため、つまり、東海王の活動のために、いろいろと髪型を変えてきました。はい。しかし、それが果たして皆さんのご期待に添えていたんでしょうか？茶髪の時もあり、オレンジの時もあり、坊主の時も、長髪の時も、どれかしら皆さんの好みではあるかもしれませんが、どれかしら皆様の好みではなかった、そんな時もたくさんあると思います。今回はですね、そのたくさんある髪型、そしてこれからまた今まで見たことがない新しい髪型、その中から皆様が僕の新しい髪型を選んでいただこうということで、僕の新しい髪型を皆様に決めていただきたいと思います。とりあえず今まで僕がやってきた全ての髪型と、あとメンバーみんなが、みんなって言っちゃった4人で考えた僕の新しい髪型、どれがいいかをね、まずじっくりと見ていただきましょう。それでは皆さんも忘れてると思いますが、僕の今までの髪型を振り返っていきましょう。はい、まずこちら。おー、はいはいはい、香り売ってる時、ガスでフローやってるってね、まだそう、ただの一般大学生の時ですね。で、まあ、ほっちゃんに出会い、左側がなくなったと。で、次、皆さんね、よくわかると思うんですけど、うん、オレンジ色、これ有名ですよね、印象深い。第1次オレンジですね、これは、うん、で、それがパイプフィニッシュでなくなって、まあ、こういうちょっとブサイクになったもんね。で、それが伸びて、ただの黒髪と、あ、無難なこういう時もありました。で、結局また染めて、これ第2次オレンジ、羽じゃなく、ここが緑色の時ですね。で、左側の黒があるというのもちょっと特徴ですね。で、それがまた伸びて、ちょっとオレンジの範囲が広がったとちょっとオグリしゅん似合わなすぎるよ、オグリ感がていあはは、東京によってはこれになる可能性もあるからね。いや、皆さん本当見たいやつにしてくださいね、これにすると遊び心ないからで、次こちら、眉毛が上に上がった時、よく見たらヤバいんだな、眉毛そこにあるわけないで、次これ、まあ、伸びただって普通、普通すぎ、だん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 で、それが伸びて単発オレンジ、これ第4次オレンジです。あー、これあれでグッズツアーとか回ってるんじゃないですか、これ。そうですね、最新オレンジかな。で、次、年末のただの茶髪と、で、それが伸びて、伸びきった挙句、ドンなくなりましたと。イソギンチャクと触覚はまあちょっと最近すぎるんでいいかなということで辛いだけだろということで、今までのね、遍歴でございます、うんうん、これプラス皆様の描いていただいた髪の毛、それをね、ちょっと今から発表していただきましょう、はい。まあ、僕割と没個性なんで、僕がいいですか。はい、どうぞ。僕はもう逆にもう本当になんか面白くないんですけど、女性票を獲得に来ました。こちら、爽やか眉上黒髪短髪です。あー、今のも黒くして短髪した感じね。そう、そうじゃない今のあ、ほんとここにいるここにいるよ。逆に継続路線というか、ほうねえ、顔え、これ全力の鉄やね水戸夏目さんヘア。あー、この前髪はもう本当に一番短く、横は伸ばせるだけ伸ばして内巻きで内巻きなんだ。ちゃんと内巻きして、あ、まあ、個性的だけどかっこよさが足りないかなってことで、オレンジのグレードアップマン、こちら、デデン、ここギュン伸ばして、で、茶色、オレンジ、赤、黄色のアニメ路線に発信しました。もうバカ出ちゃってる。なになになんで仮想 YouTuber。なんでじゃあ僕もね、リーダーですから、カリスマ性とかね、かっこよくなければなるんだよ。でも髪型ってやっぱそういうもんじゃないですか、やっぱり。ということで、僕のかっこいいと思うね、人のね、やっぱり髪型を参考させてもらいました。今回こちら、矢沢ヘア。髪型は別にかっこよくないやん。かっこよくないやんはないやん。この人は髪型じゃないやん。矢沢ダメんだよ、マジで。矢沢カリスマで。クソかっこいいからね、これ。矢沢スターだ。これ、どこに支持が集まるんだろうね。わかんない、ね。意外とわからんね。男は別に変な髪型見たさもあるだろうけど、それは一発だから、継続してみたい。そうそうそう、長い目で見てん、同じ男としてかっこいいやつが見たいわけですよ。いや、逆モヒカンとかも考えたけど逆モヒカンとかも考えたけど継続ってなるとね、この辺りに落としておくのがいいんじゃないか。この辺りかなこの辺りでしょ。一番嫌なのは、一番嫌なの、いや、坊主でしょでも坊主になって面白いかって話ですよ。みんなで俺を坊主にして面白いかって話。皆さんの誠意ある清き一票をお待ちしておりますので、投票は下の応募フォームからお願いいたします。信じてますよ、皆さん。信じてます。フリじゃん。違う女のみんな頑張ってかっこいいやつ入れて男はバカだから全員はい、終わった、坊主でーす。坊主つまんねえかな、マジでマジでつまんねえかな、坊主は。顔なしで、髪型で、かっこいい髪型で選んでください。お願いいたします。何卒お願いいたします。またこれはね、後日発表動画で作りますので、はい、皆さんお待ちください。応募期間なども下に貼ってあると思います。皆さん
さよなら、お願いします。